やあやあみんな、あかねちゃんやで。今回は11人アサシンマーリンとなっています。そしてイワシさんが大好きな人になってしまいました。ラバーズはキルされるとバレるやろうから気をつけなあかんな。フルーバは役職があってもアサシンにバレないようにしないといけないのが大変やな。役職を持っているってことはマーリンじゃないってことやから選択肢を狭めてしまうねんな。クルーメイトはいかにマーリンっぽく見られるかっていうのは永遠の課題やな。え、今試合中なんやけど、本当は初手ボタンはダメなんやけど理由があるなら大丈夫やろ。というわけで押させていただきます。すいません、ちょっと理由があってボタンを押させてもらったんですけど。一体何を伝えようとしたんだ？いや、これきっとあれですよ。宣教された自覚があって、それを伝えようとしたけど間に合わなかったみたいな。真実を知ってしまったがために、消されてしまった、ってこと？遺言を残せなかったのか。すいません、荷物が届いたのでボタン押しました。ごめんなさい。荷物ですか。ごゆっくり。そしてラバーズを失ったクルーメイトは、特に問題なく勝利したのであった。いやほんとすいません。まさかいきなり宅配が来るとは思ってなかったので、多分宅配の人、声とか全部聞こえてたと思うんですよ。爆速で荷物の対応してもらいました。ありがとうございました。